これは今度の大好きな赤ずれ女山本もない捧げました。なんかあるじゃないですか、ああいう痛い女性ってなんかバカだなって思うんですけど、なんか愛おしいような感じが、そんな歌でした。大丈夫ですか、皆さん弾いてませんか。いやもう全然大丈夫ですか。いやー反応がなかったので今ね、すいません、すいません、緊張してるね。すいません、なんかお客さんで緊張してる。適当に、そんな分はたまにものすごいバカなやつと思われるか、ものすごいシリアスなやつに思われるかっていう両極端な性格なんですけど、今日ちょっと今事情がありまして禁酒をしておりまして、アルコールが取れないとちょっとシリアスな感じになると思う、なってんのかなと思うんですけど、どっちなんでしょうか、よくわかりません。何くんだ行くぜアーリーソングという曲を聴いてください、ね、あ、でも暗い歌ですあ、これはね、僕女優さん大好きなんですけど松たか子あ、これこの曲の説明しましょうか。松坂さんが主演のお芝居で、なんだっけな、贋作罪と罰っていうのを見たんですよ。ね、あの人が大人計画の古田新太さんと松坂さんがやってたドフトエスキーの罪と罰のパロディみたいなやつ。その、ヒロインすごい可愛かったんですよ。あ、一応僕古田新太だと思って聞いてください。古田新太って通じてますか。そんな寂しいことは言わないでおくれよ、僕らはただ奥底に沈んでいくだけなのさ、今許されることはないよ、もうただ忘れてゆくだけさ、さようなら。
で待ってる。愛ソングということでした。